元阪神の檜山慎二郎に出ていた。草、日本シリーズがノームで中止になった印象的な年やからエロゲ内でも話題になってるんやな。何がどうなったらスペンサーの話になるんや。檜山慎二郎が一番笑ったけど、スペンサーってほとんど知らなさそうな外国人チョイスするのも笑った。キンケイドの方がまだ有名よな。皆さんはどう思いましたか？ぜひコメントで教えてください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。